ちゃこんにちは、さぎたかさん。はい、まあ、セリーグ最後に三冠王が出たのが村上選手、ヤクルトの最後に出たって遠い昔のように言うけど、つい最近だからな。2、3年前でしたよ ね、まあ、ね。でしたが、今年三冠王に最も今近いと言われているのが、はい、巨人の岡本和真選手、はいはい、現在三冠王です。取るんじゃない？あ、取りますか？早い。いや、取るんじゃないかなっていうような気がするけどな、俺は。現在4月の17日時点で打率が3割7分9厘、3本塁打、そして12打点ということでリーグの三冠をキープしております。調子がいい。いや、実力だな。実力、調子じゃないな。でもここまで、だって調子が悪かったんだもん。あ、悪くても率が残ってた、これまで。だからごまかしで打ててたから。でもやっとなんかピタッピタッと合うようになってきたよ。それ今年からですか？今年の序盤ね。序盤から、うん、何がまずピタッピタッと合う？いやいや、もうごまかしで、もうなんて、やっとバットの先に引っ掛けたとか、はい、それをヒットにできる技術、うん、まあ、そういうことも備わってきたし、はい、なんかタイミング岡本合ってないなと思って、うん、でも神宮でこの前話をした時に、そっからタイミングがピタッピタッと合うようになった、はい、え、何がきっかけだったんだろう。いや、だからまあ自分のその前に入ってきたというか、ボールが、それまではそうじゃないけども、結果的にヒットが出てて、率は残せてたんだけど、まあ、だけど、岡本と話をして、全くどんなピッチャーが来ても、心変わらないな。平常なんですね。ああ、やっぱりそれが裏付けとして自信だよね。はい。だから、気持ちがやっぱぶれないということだよ、うんうん。自分の打てるボールをしっかり待ってるという。でそこに投げさせるだけの、相手をこう威圧するだけの迫力がやっぱ打席の中では出てきたね。あ、それはやっぱり年数だったりとか経験っていう、まあ、もちろんそうだな、うん、そういうこともあるし、まあ、技術的には昨年の少しポイントを前にしながらこう持っていくっていうのを非常に理想としてたんだけど、全くもってそのタイミングが合わなかったんだけど、うん、ここに来て合ってきた、うんうん、だからやっとこれから上がっていくんじゃないのかなっていうような感じです。さらに上がっていきそうな感じですかね。その考え方、思考も何かしら変わってきたとか、まあ、新しいね、阿部監督に代わって何かこう新しい何かを取り入れる、まあ、昨年まではその自分の形というものにこだわっていて、うん、で昨年ある程度こう結果が出て、その形っていうのを今年決める年にしてるのかなっていう感じがする、うんうん、だからそれを追い求めたら間違いがないっていう、そういうことに気がついて、そういうことを取り込んでるよね、うん、だからもう心がぶれることはない、うん、ここをこうすれば打てるっていう自信があるよね、はい、だから打球方向っていうのは大体こう似てきたでしょ、打って自分の形で打った時は、はい、必ずレフト線行くよね、はい、行きますね。これはね、やっぱ速いボールに対してやっぱ負けたくないというか、うん、負けないという、また速いボールに強いからね、彼は。強いですね、うん、かといって変化球が弱いかといったらそうでもないし、うんうん、いや、だから本当にあの一つの形が出来上がったなっていう感じがするね、うんうん、あとやっぱりそのポジションがもうファーストで固まった、うん、これ今まではサードだったりとかレフトだったりとかいろいろありましたけれども、そのポジションが一つもう動かなくていいっていうのは大きいんですか？まあ、それはあの大きいか少ないかって言ったら、うん、やっぱ動かないでいいって言った方が楽は楽だよね、うんうん、ただ彼はね、あんまりそういうことに関して無頓着だな。いい意味でそうなんですね、うん、鈍感力がある。それいいですよね。だからもうそんなことはもうどうでもいいと、うん、打席で俺は結果を残せばいいんだろうっていうような、うん、そういう強い信念が伝わる話をしてて、うん、だからあ、彼はやっぱこう気持ちにも柱が立ってるなっていうような、うん、まあ、そんな感じがしたよね。あと打順でいうと、自分の後ろにその坂本選手がいるっていうことの何かこう、まあ、安心感ではないですけど、何かまた違う気持ちっていうのはあるんですかね。やっぱあるよな。やっぱ坂本がいてくれると、隼人がいてくれると、うん、そりゃやっぱ自分が失敗した時に、ね、隼人さんが決意してくれるみたいな、うんうん、まあ、そういう安心感はあるにしても、はい、まずは坂本さんがいるから俺と勝負をまずしてくるなっていう、あの勝負に対してのブレないものが出来上がってくるよね。そうかそうか、うん、だから安心感があるんだよ、打席に立ってて、はい、だからまあ言えば誰でもいいんだよ、うん、
絶好調の、はい、あの門脇でもいいんだよ。あ、今そうです、ね、吉川でもいいんだよ、うん、絶好調だから俺に来る、うん、っていうふうに思える選手がいたらいいんだよ、はい、うん、でもそれは安定的にそう思わせてくれるのは坂本ということだよね。そうですね、うん、あとピッチャーもやっぱりその岡本選手を安易に歩かせられないっていうところが、だからまあそこはだから勝負に集中できるということ。そうですよね、まあ一球なんかとんでもないボールが入ったら、あ、ここは歩かされるのかなっていうんじゃなくて、うん、ちょっと力んで引っかかったなって思うのと、うん、え、歩かしてくるのって思うのとではやっぱ集中力の度合いが変わってくるしさ、はい、だからそういう意味では坂本がいてくれるっていうのはいいよね。大きいですよね、うん、で勝負してくれればおのずとそのフォアボールで出るんではなくて、やっぱりその率も上がっていくし、ホームラン打てる可能性っていうのも非常に広がってくるっていう。まあまあそうだね、まあ、それと歩いても、うん、俺が決着つけたかったって思うけどバッターって、はい、うん、でも次につなげたっていう思いもあるよね、フォアボール取った時に、はい、だから率もそんなに下がらない、うんうん、だから岡本和真っていうのはあんまり打率にはこだわらない、はい、で勝負どころとか、うん、打点ホームラン、うん、これにはこだわりはあるかもわかんないけど、はい、打率に関してはあんまりこだわることはないんだよね、うん、だけど今年は嫌をなしに残っていくと思う。残りますか？残る。最終的に、いやだから言ったじゃん、三冠取るよって。可能性的にやっぱ十分あるんですね、今年さん。そう。でライバルがやっぱちょっとこけてるということだよね。あ、確かまあライバル村上選手。村上であったり、まあ三冠を取れるって言ったらサトテルだったりだとかさ、はい、まあいろんな選手がいると思う。まあ外国人も含めてね。はい、まあ牧もそうか、うん。一角を狙えるような、はい、そういう選手だよね。うん、まあ宮崎にしたらそうです。はい、だけどなんとなくこう、まあ、宮崎は打率っていうのは怖いけども、うん、差ができちゃってるというか今の段階ではね、はい、だからまあ俺はなんか取りそうな、おー、そんな感じはするよね。あとこれ一説によると巨人の OB の方がお話しされてるんですけれども、そのポスティングを使ったコンオフのメジャーリーグ挑戦もモチベーションの一つになっているのではないかというところ。巨人の OB の方が話されてる、まあ、いやポスティング認めてんのかも。いや認めては、巨人はそもそもポスティングって認めないじゃないですか。まあまあまあ、でも自分がそういうふうにね、はい、思いを持ってやる分だったら全然いいと思うしね、はい、でまあ、ジャイアンツだって夢をね、うん、叶えてあげたいっていうことは思ってると思うよね、はい、だから今年置き土産として三冠王と優勝、うん、はい、優勝と三冠王か順番で言うと、うん、まあ、そういうことを置き土産に行きたいと思ってる。だから俺は絶対やらなきゃいけないっていう風な、うん、まあ、気持ちになってることはあるかも ね、 そうですね。ただ行くか行かないかは、うん、それは球団の了承がいるからまだちょっと分からないけども。確かに FA で海外の FA 権取得っていうのは早くて2年後の2026年のシーズン中にはなるんですけれども、やっぱり成績を残しておけば、まあ、球団側もノーとは言えないんじゃないかという、まあ、それと今売っといた方が高値がつくからね。そうでしょうね。やっぱ2つ年取ると値がちょっと、うん、そうですね、下がってくるというか、まあそうだな、フルだったのが3分の2ぐらいになるかもな、うん、でも岡本のフルっていうのはでかいと思うし、はい、3分の2、1割引いた値段っていうのはすごく大きいかもわからないし、ね、そうですよね、うん、だそういうモチベーションがあるっていうこと自体は悪くはないことですね。いや悪くはないと思 う、 そうですよ、ね、ただまあ1回からか俺も正式に聞いたことないからわかんない。確かにそうなんですけど、まあ、今度はちょっと聞いとくわ。じゃあきっとなんか全然そんなことないですよってね、まあまあ、おっしゃりそうですけどね。まあ、岡本は言うと思うけど、でもそうやって意識しながらでもこの成績を残せるっていうのはただもんじゃないね、はい、まあ、例えば力んだりだとかさ、やっぱ成績を収めなきゃとかさ、うん、いろんなプレッシャーと戦うようになるとは思うけども、はい、でもそういうのを臆病に出さないで、うん、まあ、平然と打ってる岡本って素敵だよな。いや本当そうですよね。いやだから今年本当に三冠王に一番今のところ近い選手ですし、あとはベストナイン、ファーストでのベストナインであったりとか、あとね GG、はい、ゴールデングローブ、あ、もうもちろん楽しみ、まあ、まあまあでも非常になんか今年また雰囲気がすごく良くなってるしね、威風、うんうん、堂々としてるというかさ、はい、だからなんか隙がないように感じるんだよね、うん、俺はなんか本当に三冠を取っちゃおうかなっていうふうには、うん、ちょっとまだ早いけど、はい、まあ、にわかに思ってる。おー、
まあね、ライバルと言われている村上選手が先に三冠王を取って、ただちょっと村上選手の状態というのがそこからなかなか上がってこない中、うん、やっぱ先輩の自分も絶対三冠王を取るんだみたいな、まあ、多分岡部選手はそんなこと思ってないかもしれないですけど、まあ、取れればいいやと思ってるぐらいで、ね、うんうん、でもホームランと打点だけは渡したくないなというふうには思ってると思うけども、ね、うん、はい、率にやっぱこだわらないから、うんうん、でもこれがやっぱ終盤率にこだわった時にどういうバッティングになるのか、はい、でも絶対変わらないと思うよ岡本は。いや、もう三冠を取りそうですね。じゃあなんか堂々としてるよな、物おじしない感じです、何に対しても、うん、だからまあ落合さんが三冠を3回取ったけども、はい、だからその時の雰囲気にちょっと似てきてるよね、うん、打席でも、へえ、もうじーっと慌てず動かずみたいな、貫禄というか、で一球で仕留めるみたいなね、一振りで仕留めるっていうような、はい、なんかそういう感じが出てきたかなっていうような感じがするよね。まあ、今年ねチームは非常にここまでいい状態で戦えてきてますし、はい、やっぱりそれを引っ張ってるのももちろん岡本選手の、もちろんでしょう、はい、引っ張りっていうのもあるでしょうし、ちょっと今年のね最後の成績っていうのを今から気になりますね。まあそうだな、はい、はい。